帯広市役所からのご案内です。まず障害者生活支援センター基礎的授業の後期受講生募集のお知らせです。障害者生活支援センターでは市内在住で身体障害者手帳を持っている人を対象に平成30年度障害者生活支援センター基礎的授業の後期受講生を募集しています。募集内容、日時、定員は書道が火曜日午前10時から正午で15人、陶芸が火曜日午後1時30分から午後3時30分で15人、卓球が水曜日午前10時から正午で20人、川工芸が水曜日午後1時30分から午後3時30分で15人です。いずれも各曜日全16回です。定員は先着で初めての人が優先です。費用は各講座の材料費などの実費です。初めての人は募集前の見学が可能です。申し込みは9月14日金曜日までに電話またはファックスで障害者生活支援センターへ。手話通訳、要約筆記通訳が必要な人は申し込み時に伝えてください。詳しくは障害者生活支援センター電話 25-9701 へお問い合わせください。続いて観光課佐々木さんからのお話です。今年も国内最大規模の国際ラリー大会であるラリー北海道を9月14日金曜日から16日日曜日までの3日間にわたり、帯広市の北愛国交流広場を拠点として十勝の各会場で開催します。帯広市内ではサミー札内スーパーステージを開催します。初日の14日はどなたでも無料、15日と16日は有料で観戦いただけます。また最終日16日のレースのうち、アジアパシフィックラリー選手権の会場は帯広市外となり、帯広での開催は全日本ラリー選手権のみとなりますのでご注意ください。前売りチケットはセブンイレブンやセブンチケットウェブで2000円から購入できるほか、帯広駅エスタ2階の十勝観光情報センターでは地元住民向けのお得なチケットを1200円で販売しています。また当日券は当日会場で販売しています。ぜひラリーカーの迫力をご覧いただき大会をお楽しみください。また北愛国交流広場ではサービスパークとなっています。ファンサービスイベントであるラリーショーやラリーカーがスタートするセレモニアルスタートのほか、共催イベントを開催します。主なイベントとしてはアカシックレコードのコンサートやコスプレイベント、イタシャ展示などのほか、食のイベントとしては十勝を中心とする食が集合する飲食コーナーや大食いトライアスロンを開催します。大食いトライアスロンは3人1組で食べる速さを競うもので、入賞者には豪華景品が当たります。参加希望者は国際ラリー支援歓迎実行委員会までご連絡ください。詳しいイベント内容や時間はラリー北海道2018公式ホームページよりご覧いただけます。ぜひご家族、お友達を誘い合わせの上お越しください。最後に潜在介護士等復職支援研修会についてのお知らせです。帯広市では介護の資格を所有しており、介護職場への復職や新規就労を目指している人を対象に復帰に向けた知識を習得するための研修会を実施します。全3回コースで、日時は9月30日日曜日午前9時から午後2時、10月3日水曜日午前10時から午後4時、10月6日土曜日午前9時から正午です。会場は帯広コア専門学校などで、定員は先着20人、受講料は無料です。また託児も用意しているので、希望者は問い合わせください。研修内容など詳細は介護保険課にあるチラシや帯広市のホームページでご確認ください。申し込みは帯広市のホームページから取得できる申し込み書に必要事項を記入し、9月14日金曜日までに直接または郵送で介護保険課に提出してください。詳しくは介護保険課電話 65-4150 へお問い合わせください。帯広市役所からのご案内でした。